何？何にも進んでない。よいしょ。寒いかも。ボーンズさんはのんびりキャンプやけん。それが売りやけん。何回もバイクのシーン撮り寄ったの。止めたけどフレームに入ってなかったんやもん。それはやり直すやろ。
うわ、見知らぬココアが入っとる。ついに怪しい薬剤に気がついたよ。車じゃないの？車じゃないの？大丈夫？ワンカップ燃えてるよ。
まだできないの？うん。せっかちリッキー。